はいどうも皆さん、おはようございます、こんにちは、こんばんは。救済系実況者リュウです。さあ本日なんですが、皆さんはマナドゥムプライムハートというモンスターご存知でしょうか。いやお前誰やねんと思ってる方、正解です。誰やねんなんですよ。この UR カードですね、召喚ムービーも用意されてるし、まあなんかその強そうな見た目してるんですけど、マジで使われてないんですよね。はい、なんなら砕かれてます。マナデム使いの中でも、いやお前こんなもん知らねえよっていう人いるんじゃないかっていうレベルで使われてないんですよ。マジで使用率低いと思う、マナデムデッキの中でもね。まあ、テーマ内でも使われないモンスターであればそれは使われねえよみたいなのがあるんですけども、ちゃんと効果は一応強いんですよ。はい、なのでまあ今回このマナデムプライムハートを活躍させるためのデッキを組んできました。これどういう効果を持っているかというと、中内1体以上プラス光の専門差1体という非常に独特な条件になってまして、中内以外のモンスターがいりません。中内だけでシンクロ召喚ができるという非常に独特なテーマとなっていまして、しかも中内1体以上なんで、全部中内でもいいですし、まあ、中内、非中内とかでもいいですし、まあ、結構何でも、シンクロ召喚ができるというレベル10のシンクロですね。まずね、レベル10ってのはよくないね。レベル10って他にもね、いろんな強いモンスターがいっぱいいるんで、ちょっとそこがね、若干惜しいところではあるんですけども。で、どういうことを思ってるかというと、シンクロ素材としたチューナーの数まで一度のバトルフィール中に攻撃ができると。で、さらにチューナー素材としたら対象にならない。で、シンクロ召喚したこいつが、フィールドが離れると、墓地か除外されているモンスターの中からビッサマか、1521のステータスモンスターを特殊ができるという効果になってますね。1234読んでいただければ分かるんですけども、相手の盤面に触る効果が一切ありません。この令和の時代に一切ない、殴るだけ。じゃあ殴って勝っていくしかないよね。はい、というわけで、今回はこのマナデムプライムハートを、まあ、トリプルチューニング以上できるように、組んできましたというところで、まあ、出し方は主な出し方なんですけども、マナデム、チューナーを並べた上でビサススタフローストとシンクロ召喚するか、リームハートプラスチューナー3体っていう、感じで、シンクロ召喚していく感じになりますね、基本的には。で、リームハートをチューナー化するこのマナデムイマジン、っていうカードもあるんで、まあ、一応こいつチューナーになれば、まあ、4連打が一応理論上可能になってますんで、最大一応この時だと4連打ぐらいはできるかな。まあチューナー5体並べればね5連打できるんだけど、さすがにね現実的には厳しかったね。それは一応理論上できるけどね。はい、で先行モンスターじゃないじゃないですかこいつが。なんで今回は完全に高校でぶん殴っていきたくて、手札開発めっちゃ入ってます。ドロール、増地、ガンマ、うらら、無限法要などなど、あと参戦の際とかね、この辺も入ってまして、だからまあこの辺で相手の動き止めて、ほんで高校から、プライムハート通していくという感じになってますね。はい、この動画で気に入っていただいた方はぜひ使ってください。もう砕いたって、じゃあしょうがないな。デュエルスタンバイ。まあ割と悪くないハンドなんじゃないか。誘発ちなみにねめちゃくちゃいっぱい入ってるんで、まあ、結構その辺は優秀といったところではありますな。クシャトリアユニコーンはいいでしょう。ユニコーン効果発動して、バースいいでしょう。増地をどこで発動するかな。パーピアス、まあここか。やっぱさすがにこれあれだろ、プライムハートは抜かれないだろ。多分ユニコーンの効果は多分これ起動されるんだけど、これフェンリルストップかな。フェンリルストップかどうか分かんないですね。フェンリルの効果ガンマ打っちゃってもいいけどな。あーこれここにガンマ打っちゃってもいいね。ここにガンマ打つと結構あるな。打つか打とう。バースで一応蘇生はされるんで、引っ張られはしますけど盤面に、まあ、ただそうするとドローが加速するんで、まあいいんじゃないですかね。ユニコーンはとりあえず無効で OK で、まあ、一応フェンリルの効果が発動して、何らかのモンスターが除外されるので、多分サイクリングドライバーが除外される、まあいいでしょう。 OK バース使うのかな。さあまあ、フェンリルの効果発動する。増地取ってるか多分そんなに展開しないんじゃないかな。まあ、クシャトリラはね増地打たれても
まあ、一応泊まれると、フェンリルで泊まれるというところがいいところではあるので、一応多分ここでストップしてくれるんじゃないかと思うんですが、バース発動はいいでしょう。一応抱擁あるんでね、あれっすね、テクだから召喚か、強いな、なるほど、やるやんけ、なるほどね、了解しました。で、ドロー、ビサス、なるほど、いや、悪くないハンドだぞ、これ、これ悪くないハンド、まあ、とりあえず、一旦フェンリル、向こう、でもね、ユニコーンはもう一旦どうでもいい、プライムハート多分抜かれないから、さすがに、さすがにプライムハート抜かれることはないと思うんで、まあ、スティアクロー、ライヒハート召喚ですかね。で、ライヒハート効果発動、ライヒハート効果によってノバ持ってきて、で、ユニコーンの効果いいでしょう。で、これで参戦の際起動条件満たしますと。オッケー。了解。で、ミークは、スキャクロー、ライヒハート打点のやつがいると出てこれる。あ、スキャクロー来ちゃったりだ。あ、ここで出してくれるんだ。なるほど。ここで出してくれるんすか。それはありがたいっすね。なるほどですね。まあ、とりあえず、ビサススタフロスト爆誕させに行くか。爆誕させに行っていいな。ビサススタフロストの効果発動する。ミーク爆破して特殊召喚。で、ミーク効果発動。ミークは爆破されると、デッキから同じやつが出せるので、こうして、まあ、これ多分、このチェーン、フェンリだと思うんだよな。レベル変化させますか、一応。一応、これだけでプライムハート一応いけるけどね。2連打のプライムハートできるけどね。で、1回アクセルシンクロスターダスト挟みましょう。アクセルシンクロスターダストドラゴン挟む。で、効果発動して、チューナー蘇生。OK。で、バロネスかディスパテルか怪しいな。ディスパテルでもいいか。一旦こうか。スキャクロノバ発動して、ライヒハート蘇生させる。OK。で、これ一回クロシ行ってからかな。バース OK どうぞ。バース OK どうぞ。さあ、カードを除外されるので、まあ、破壊耐性とミークがどっか行く。まあ、それは問題ない。でだ、クロシープを一旦作ります。 OK。 で、ディスパテル出します。リンク先でいいのこれ。 OK。 で、クロシープ効果発動しない。迫真の効果発揮で、自分の墓地のスタッフロストとスケアクローライヒハートをゲームから除外し現れろ。ビシャスアストラルド特殊召喚成功時効果。チェーン1クロシップ、チェーン2ビシャス。ビシャスの効果によって相手のフィールド上のモンスターを爆破し打点アップ。これ一番高いのこいつか。さあ、スケアクロークシャトリラー爆破して1300ダナップ。よし。そしてクロシープの効果に発動。これによりマナデムミークを特殊召喚。これであとはさ、中投げのモンスター引きたいんだろ。カラリウムとか。いや、これいけるだろ。多分。これはね、いや、これドローでいいんじゃねえかな。俺、これドローでいい気がすんだよな。まあ、パクったら勝てんじゃねえかって説はもちろんあんだけど。パクったら勝てんじゃねえか、お前っていう説あんだけど。違うんだよ。俺はね、プライムハードがしてえの。つまり、俺はドローにかけるぜ。賛成の際を発動。賛成の際の効果により、カードを2枚ドロー。結構確率高いぞ。なんでもいい、中だけであれば。カラリウム OK。カラリウム OK。カラリウム効果ぞ。カラリウム効果によって、デッキから特定のカードを手札に加えていく。もちろん、マナデムヒアレスを手札に加えていくぜ。そして、マナデムヒアレスをそのまま特殊召喚。そして、ビシャス、ヒアレス、ミークによって、トリプルチューニング。誰に？シンクロ召喚アララオマナデムプライムハートシンクロ召喚
このモンスターはシンクロストアにした中7カーズだけバトルフェイズにぶん殴れるぜ。おーらーおーらー強え強え。最後ちょっと最後で生きて最後プライムハートで生きておーらいけー。対戦ありがとうございました。学ぶプライムハート最強。マナデム使いながらプライムハートを活躍させたくて自ら高校を取ってる異常者です。プティカル小悪魔何これは来た。これガンマで飛んだろ。小悪魔モンスターが存在しなかった場合あのデッキは結構きついぞ。何グヌヌヌヌヌヌグヌヌ。まあでもこれは気休めにすぎん。ガンマは何回でも打てる。気休めにすぎんと言ってよこう。それは終結の園へ来たか。誰が決めたわけでもない夢おかえりなさい。え、このセラの小悪魔とかの効果使ったらお前殺すぞマジで。サイフレームガンマで大丈夫か。分かってるか。何やべえ終わったやべえ終わったマジそれマジ。いやミリク2枚くんなよバカタレがよ。おめえはさ1枚でいいんだよな。まあ、ミニク召喚するしかねえけどよ。捨て方なんだろうな。まあとりあえず落とし穴でやるのが確定してんだけど多分落とし穴何枚なんだろうな。ちょっと分かんない。破壊穴とか抹殺とかはもうきついですけどね。普通に抹殺は別に大丈夫か。あそこらしい。まあそれは別にいいですよ。あうざいですね。ちょっと黙ってください。春うららの効果発動。セラの小悪魔の効果を無効にしていく。いやボケそれ決断確定いった。どうしいなーこのデッキ。これは小悪魔特殊召喚されるんでなんでしょうね。これトリオンとかなんですかね。あティオか。はいはいはい。でティオで落とし穴回収ですね。自分の家から落とし穴回収してで効果発動したんでトラップカードセットってことはまあとりあえず真ん中のトラップカードだけだな。とは一応2枚踏んだぞ。さとりあえずアブシジョンを発動できるか。アブシジョン、まあ、裏側にされたモンスターも爆破できるんでこれ破壊しましてカラリーン持ってきてでさらに効果を発動していく。特殊召喚していく。あなんもねえぞ相手。なんかレベル変化一応させるか。まあ一応させよっか。で5世界カラリウム発動するしかねえな。カラリウム効果発動でデッキから特定のカードを手札に加えていく。これさプライムハートでぶん殴っていきたいんだよね。これヒアレスでいいのか。ミークもデッキだからいねえもんな。これでいきましょう。カラリウム効果一応チューナーを残しながら展開していきたいといったところ。ミークをねもうミークがいねえっていうのがちょっとあれだな。うざいな普通に。はい。あでもカラリームあったから大丈夫か。大丈夫だったわ。ヒアレス、いやこれ大丈夫だったな。ごめんこれあれだわ。リームハートよかったわ。でヒアレス、いやもう多分いけるぞこれ。ライフォビア効果発動。集結の損益を破壊した方がいいな。これ戦闘破壊体制についてるからこれ爆破して、いやこれリームハートにしといたらビシャスアストラウド出ましたね。これ普通にミスりましたわ。いやでも多分いけると思うんだけどこれ。俺なんか俺の計算上ではちょっとごめん、あの細かいライフ計算しないんだけど、いや多分プライムハートさすがに3連打できるだろこれ。勝てるだろ。あ600しかないだって打点レベル6の。ビサススタフロストとヒアレスとミーク、すべてのモンスターを、すべてのモンスターにチューニングしていく。シンクロ召喚、現れろ、7代目、プライム、ハート、バギーお前誰やねん。バトルベース、7代目プライムハートは、シンクロスライドしたチューナーの数だけ、攻撃することができる。うおー3連打でいけー。おりゃーつー
ブライムハード最強じゃねえか。あー、参戦悪くないな、参戦悪くない。結局参戦の際マジでめちゃくちゃ今環境的に強えんじゃねえかっていう説あるよな。ガトルホック、いやこれなんで親顔ですか。またこれ出ました親顔。はいはい、ゼンマイですか。あー親顔ですね、了解です。親の顔より見たムーブ、通称親顔ムーブ。ジェムナイトセラフィーの効果召喚権1回増えます。なにラーの抑止流だぞバカな、効果発動やべえ、残りライフ100だけど、これひどこで勝ちだ、ひどこで勝ちやば、なんか先行でこれ射出されるとかそういう話、またなんかすぐ射出してくるんだよな相手。セフィラシウゴくんはセフィラ魔法トラップカード手番に加えるからね。はいはいはい、一体何が起ころうと言うんだ。何何え、なんかホルアクティ出そうとしてる、聖杯の守護竜やば、なんかホルアクティ出そうとしてますあなた。ジェムナイトガレッツやるじゃねえか、なかなかこれすげえな、マジで、えやばえ、オシリス弱だて神さんってなんだけど、ホルアクティ出すの、ホルアクティ出すんですか。いやホルアクティいないですけどね、あの遊戯王マスターディアルにカズキングラスだから。え、すごいこの盤面、なんか一回前もね神3体並べられたことあったんだよな、すげえな、かっけえ。え、でもちょっと待って、これオシリスの天空竜っての将来弾ってさ、これ発動する効果だよな、これあれじゃねえか、これいや、あえて盾、これあえて盾表示で、プリズマン召喚で、はい、で将来弾で賛成の際アクティブ、あれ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 いや光ってるこれ、あーゴッドブレイズキャラ打てんのか、ゴッドブレイズキャラのぶちかますか神は対象に取れねえから、バトルフェイズですね。え、なんかありがとうございます何このデュエル